あ、本当に20年バンドを続けるっていうか同じことを続けるって本当はとんでもないことだと思うんだよね。やっぱり敗散ならできなかったことだし、あれ、そう、でもね、でもよ、これはね、言わせてよ、この間ね、敏郎のね、インタビューなんかで読んでたから、まあ、大体俺結構チェックするのね、わっけわかんないこと言ってないかなってチェックするわけ。じゃあ、次用意して。愛は3人組までいいや。あの某、某までついてきたから、最近もう、某3人組って、某3人組が、なんだ、メイキングだなんとか、なんだかだ。メイキングザロードだとか言って、何一人で一人で道作ってきたみたいなこと言ってんだよと言ってやがったみたいな言ってんのがあったんだよ。俺速攻ショートメールしてもらえんか。誰が一人でやってきたのって言って言ったら、ハイスタオーミーのおかげでやってきたまでいねえだろって言ったら、でもね、まあ、これはさ、まあ、冗談なんだけど、冗談では本当だけど、あそこ、もう、そんな言わないで、もうインタビューが拾っただけだから許して、パウダーマンで来たから許したんだけど、それで、だから、トシ君から俺にもラブハートって、いきなり来たんだ。そう。でね、まあ本当にね、今日はね、純粋に、だから、あのブラウンマン20周年のね、祝いに来ました。そして、今、さっきも言ったけど、俺たちは、今ここにハイスタンダードは立ってる。だからハイスタンダードはここにいるんだ。それがみんなのものであってもいいんだけど、ハイスタンダードは俺たち3人のもので、今ここで演奏やってる。俺は本当それだけでいいの。電話でね、面白い話とかして、そういう会話できてる。それだけでいいの。本当に。だからいろんな形がある。今日全部のバンドがそう。いろんな形があって、今日ここに来てる。ね、それみんな分かってもらいたいなと思って。そうだからね、本当、それね、純粋に今日はね、グラフは祝いに来ました。そして、こうやって配信などがいるのも、まあ、トシロのおかげなんだなと思って、トシロ全部じゃないよ、だけど後押ししてもらったんだなと思って、なぜならずっとやってもらいたいから、ずっと輝いててもらいたいからさ。今日ここにいるバンドは、そしてみんないいかい、どんな世の中だって絶対輝いてるわけじゃない、俺たちやって忘れてないぜ、ステイゴール